どうも皆さん、こんにちは。僕です、上田雄介です。実写バレンタインで明日は前日ん実写バレンタインで前日はチョコレートを作るということで、作ります、チョコレート。いやー、僕はね、正直言って不安ですね。チョコになるのかと。チョコを崩して作るわけなんですけど、チョコになるのかと、その辺の不安しかありません。皆様、何卒見守っていただいてよろしくお願いいたします。オーディオチェックですけれども、大丈夫でしょうか。ちょっと環境など教えていただけたらななんて思ってるんですけれども、よろしくお願いいたします。大丈夫ですか。むしろ配信飛んでますかっていうところがね、一番心配になってますね。はい、どうもこんにちは。皆さんこんにちは。声大丈夫でしょうか。あのヒーターの音は邪魔じゃないでしょうか。よろしくお願いします。お声が割れてます。なるほど、発声が良すぎたですね、僕のね。これどうですかね。ちょっとずつあれいきますね。なるほど、少しお待ちください。君に決めたっつってね、これでいきますね。ちょっと音聞こえなくなりますね。
ああこれで乗るのかしら。あこれで乗ってますかね。どうでしょうかね。二重になってたりしますかね。聞こえましたか。あこれで聞こえましたか。あじゃあ大丈夫ですか。これで行きましょうか。じゃあこれで行きますね。はい、ということで、バレンタインで前日チョコ作るということで、作ります。ですね、本当にどういうものになるのか全く分かっておりません。工程も特に知りません、僕は。事前準備としましては、チョコレートを買う、以上、それをしただけです。果たしてどういう配信になるのか見物です。ということで、食材のオープンだけしていきましょうか。あのね、まあ一回作ったことありましてね、生チョコっぽくなるのかななんて思っているんですけれども、果たして生チョコにもなり得るのかというやつですね。僕はもうわからない。とりあえずということで配信画面オープンします。もうね、すべてがわからないですね。では行きますね。どうもこんばんは。こんばんはじゃない。こんにちは。パティスリー僕です。今日はちょっとパワフルな感じで、やっていこうと思います。何卒よろしくお願いいたします。いやー、わかんないね。何が起きるかはわかりませんね、今日は。一応ね、手元もお見せすることができますので、まあ、こうなりますと。この状況にね、はい、なるんですけれども。まあ、ちょっと紹介しましょうよ。いろいろと。何が必要なのかと。そもそも、チョコレートを作るにあたり、何が必要なんですかっていうところなんですけれどもね。はい、どうも、こんにちは。何が必要なのかと。とりあえず、お世話になっております。すっごい安かった。多分、チョコレート戦争ですね。ガーナ。ガーナさんの、チョコレート。赤。赤。赤と。そして、もう二つ。ガーナさんのチョコレート。ビター。そして、極めつけは、ガーナさんのチョコレート。すべて今日はガーナさんでいきたいと思います。ただちょっと色が違うのでね、どういう味があるかと言いますとですね、まあ、まあ、ミルクチョコと、これは、ああ、焦がしミルクと。焦がしミルク。そして、ビターですかね？ってことになりますかね？はい。ちょっと全然届いてないですね。見えてないですね。この辺かな？画角的にはね。すべてガーナさんで、お邪魔したいと思うんですけれども、焦がしミルクと。そして、何の変哲もないミルク。ということになるわけなんですけれども、果たして。果たしてどうなるのか。もう不安でしかないです。もう焦がしミルクね、そのまま食べたいですね。もはやね。そのまま食べていいかいもう。溶かすとか、そういう工程は抜きにして。そして、あれですね、手元だけだと寂しいですね。なので、ちょっと待ってくださいね。ワイプ出しますね。ワイプ出しますので、少々お待ちください。ちょっと戻りますね。多分、ドッて出ると思います。僕が出ますね。こういうことにしておきましょうか。これだとみんな豊かですよね、きっとね。これがベストな気がしました。じゃあこれでいきましょう。焦がしミルク美味しいですよ。本当？美味しいの？ちょっといきましょうか。ただあれですよ、僕のお尻しか映りませんよ、これはほとんど。さてと、まず、
まず、まず開けましょう。焦がしミルクから。美味しいのかな？焦がしミルク。焦がしミルクっつうぐらいですから、すっごい素敵な色してるんでしょうね。茶色じゃないのかもしれませんね。チョコレートの色、茶色ですね。茶色でしたね。チョコレートですからね。はい、チョコレートは茶色と。ちょっと食べますね。ほんと美味しいのかいこれ。なるほど。なるほどね。なるほど。焦げてるよ。焦げておりますね。うん。焦げてます。もう、焦げです、これは。このチョコは焦げですね。はい。焦げです。美味しい。今のあれですよね。今の発言だと美味しくなさそうですよね、きっとね。美味しいですよ。美味しい美味しい。これは食べ続けるとまずい。一旦なんですけれども、溶かしたいので、割りましょう。この緻密な作業。ブロックのね、線通りにこう割っていくという緻密な、これはもう綺麗。A 型のやる仕事です、これが。これが A 型の仕事ですよ。これがもう A 型のお仕事です。はい、やっていきましょう。焦がしミルクが、まあ、ボウルに入りましたと。そして、ナチュラルミルク。あ、食べ比べて、きっと何かあると。食べ比べこそ正義、そんな気がしますね。これをきっかけにガーナさんから CM が来るんじゃないかと。僕もそわそわしてる。そわそわドキドキしてますね。ついに僕もガーナデビューかと。あーでも色違うんですね、やっぱりね。色違いですね。ポケモンみたいですね。じゃあちょっといただいて、いただいてみて。ナチュラルミルクですかね、これが。普通のミルクを食べてみます。あー、なるほど。こっちは濃いのかな。焦がしミルクの方が濃いかなと思ったんですけど、こっちの方が濃いかもしれませんね。うん、美味しい。やはりガーナさん裏切らんということでね。入れましょう。ミックスリストです。今このボールの中は私たちのミックスリストですね。どんな音楽が流れてくるのか非常に楽しみですね。はい、じゃあ終わりましょう。 A 型の仕事を今からしていきましょう。 A 型の仕事。これは A 型の仕事。もう一回最後ですね。ブラック入れましょう。まあ、まあ、でもどうせ残ったとしてもな、あれやからな。ブラックいきましょうね。ビターさん、ビターチョコさん。これぞ茶色じゃないんじゃないですかね。やっぱビターっていうぐらいですから。うん、もはやねえ、やっぱりビターさんっていうぐらいですからね。茶色でしたね。はい、何の問題もなく茶色でした。こちらもちょっと食べてみましょうか。ビター、よいしょ。ビターさんのお仕事。うん、なるほどね。これはね、お酒が飲みたくなってしまう。危険な味がしました、今。危険な味がしましたね。うん。
これはまずいな。これはまずいです。あの、美味しくないのまずいじゃなくて、これはまずいですね。お皿にドライフルーツでも盛りたくなってしまう。あの、イチジクみたいな、イチジクじゃないですね、あの、ドライレーズン、ドライイチジク、ドライアイ、入れましょう。 A 型のお仕事よっ、よいしょ、あれ、これが A 型のお仕事じゃいっつってな、よっこいしょ、どれー、ミックスリストが完成しそうだ。さあ、順調ですね、今のところ非常に順調です。恐ろしいぐらい順調です。なんて言ったってね、チョコレートを割ってボールに入れてるだけですから、そりゃ順調です。引き続き、この残ったミルクチョコもぶち込んでみましょう。同じ曲をね、ここに入れますよ、君が代、君が代のような、やはり A 型のお仕事、丁寧、丁寧かつ迅速、それが A 型のお仕事、私としての A 型のお仕事。はい、本物の A 型の人はこういうのを見るとむちゃくちゃ気になることでしょう。しかし僕は気にしません、一切気にしません。とりあえずガーナさんにお世話になってます。ガーナさん、ウェブ CM お待ちしてますよ。よっ、公共のね、電波に乗せてくれとは言いませんよ。そうだ、もういただきます。ガーナさん、これ割りやすいですよ、非常に割りやすい。やはりね、工場からの仕込みがね、こういう僕のね、お世話になってます、配信に役に立っているというか、工場からの愛がこうやって繋がってますね。見てください、とっても割りやすい、線引き通りですね。はい、線引き通り割れてる。これも型抜きのお仕事、プロフェッショナルのお仕事の賜物だと、いうことになりましたね。さあ、こうなりましたね。さあ、チョコレートができました。で、で、一旦ね、生クリームなので、生チョコしたいのでね、ホイップを買ってみたんです。多分入れるんでしょ、これを。ホイップですね。こちらは、スジャータさん。お世話になってますね。スジャータさんも、ウェブ CM もお邪魔してます。お邪魔してますじゃないよ。あ、もうダメだ。テイク2。スジャータさん、ウェブ CM お待ちしてます。行きましょう。ちょっと、まあ、さっき、お鍋洗ったのでね。ちょっと水。水が。きっとですよ。あれするんでしょ？ホイップを、沸騰させますか？ホイップ沸騰させますか？そんなバカな話がありますか？イクミさん、ナイスパイス。途中ですいませんが、所要があるのでまたアーカイブ見させていただきます。チョコレート作りワクワクソワソワします。笑い。ユースケさん、皆さんと楽しんでくださいね。ということです。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ホイップ。植物性脂肪。いいですね。これ何ですか？これは。ゴミ袋ですか？これは。はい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 、なるほど、あ、なるほどなるほど、これにホイップ入れろと、それチューってなるってやつですね、これ。あ、なるほどね。うまいことできてますな。ん、あ、こっから入れましょうと、で突き出せ突き刺せと、そういうことですか、これは。こうね、こうですね、こうですね、こうですか。突き出しましたけども、これ漏れん、横からで、ホイップをここに入れて、で、こうしましょうってことですね。今日はいらんかな、これ。今日はいらんかな、これ。
今日はいらんですね。そうですね。今日は使わんですね。はいはいはい。じゃあ、一旦じゃあ、置いときましょう。一旦置いときましょう。そしてホイップ、ちょっと水気が浮いてますので、飛ばします。おそらくですよ、イメージですけど、チョコレートここにぶち込むと多分危険だと思うんですよ。温める、温める、ホイップを温める、温めたホイップをチョコに流す。すると徐々にチョコレートが溶けていく。そういうことではないですか。そして沸騰させるときっと分離する、何かが。植物と動物になるかもしれない。植物性脂肪が動物性脂肪になるかもしれない。分離してしまうから沸騰はさせちゃダメな気がします。どうですかこの見解は。余熱ぐらいがちょうどいいのかな。どうなんだこれ。レシピ見てます？レシピ見てないですよ。レシピは見てないですよ。湯煎しない、湯煎何言ってんの。湯煎ってあれでしょ、レトルトカレーをやる湯煎でしょ。チョコを湯煎かレンチンで溶かしてくだされ。レンチン？湯煎？湯煎して溶かさないと。あ、固形じゃダメですか。あ、じゃあこのボールに入れたまま。あ、なるほど。こうしたらいいってことね。要するに。こうすることによって溶けると。大丈夫これ。焼けますよ、きっと。この鍋じゃちっちゃいですね、きっとね。ですね。この鍋じゃ無理がありそうですので、湯煎。あー、じゃあフライパンでいいかな。いや。いやいや、待て。ここにあるじゃないか。ちょうどいいサイズが。ザルはいらんよ。ザルはいらんよ、さすがに。ちょっとね、先ほど洗ったお皿がね、ここにありますんで、ちょっと片付けます。リアルですね。まあ余談なんですけれども、このお皿可愛いでしょ？めちゃくちゃ可愛いでしょ？稽古場の近くでね、焼き物市をしててね、一目惚れで買いました。ほいじゃあ、君だ。君に、湯を張れと。レンチン怖いですだからね。プラズマは起きそうです。プラズマは苦手ですね。人生で一番苦手かもしれません。プラズマは。これを、こうして、こうすることによって、で、こう浮かしゃいってことですね、これ。これが湯煎。ここにあると邪魔ですね。ここにあると邪魔ですので、こういう時二口コンロでよかったなと思いますね。さあレッツゴー。さあ湯煎、ほいでこっちでやればいいと。ホイップを、チョコの入ったボウルにお湯が入らないようにしてください。お湯入らないように、チョコ入るとまずいんですか。お湯沸かしてから、なるほど。じゃあ、はけますね。あげますね。あちちちちち。あちちち。そらそらね、湯煎ですからね。そして、ホイップ。こいつはチョコにお湯入れないように。チョコにお湯入ると何がダメなんですかね、逆に。チョコじゃなくなる？君に決めたと。じゃあホイップを
開けましょう、ホイップ。あ、でも入ってますやん、あの、説明書。ダメだ。ノリが強固すぎる。で、水気のないボウルによく冷えた本瓶 200ml を入れてください。ホイップを始める温度は5度前後が最適です。砂糖 10g、20g を加え、ボウルの底に氷水を当てて冷やしながら空気をよくかき込むように素早く泡立てます。真逆のこと書いてますけど、やろうとしていることも。泡立たないことがある。いや、泡立てる必要はないんです。そう、泡立てる必要はないんで、スジャータホイップね、上手な泡立て方って書いてるわ。泡立てる必要はないので、黄身を溶かしたいんです。黄身を溶かしたいんです。あかんなこれ。こんなあかんもんかい、これ。牛乳パックの容量では開けませんね。両端をつまんで引っ張る。ん？あ、こうね。なるほど。あー、いた。なるほど。両側に開いてください。両端をつまんで引っ張る。ああ、こっちも開けろと。なるほどな。ああ、そう、ああ、なるほどね。こういうことね。はい。牛乳パックの容量で開かないと。君は。そうか。なるほど。なかなかの問題児なんですね。こういうことですね。はい。これ何ミリグラム入ってるのかな ?200 ミリぐらいですかこれは。用冷蔵200ミリ。よし。用冷蔵200ミリ。黄身を投入することにします。スジャータのホイップ君を投入することにします。大丈夫。いやー、初めて心配になってきましたね。大丈夫ですか。あー、なるほど。入れていいと。じゃあ入れますよ。入りました。おー、入りましたね。まあ、こういうことですね。で、やっぱイメージが大事ですから。で、沸騰直前まで、温める、湯煎したチョコレートに入れる、溶けているであろうチョコレートに入れる、混ぜる、バットかなんかに移す、冷やす、食べる。ってことですね。計量。あ、なるほど。計量。測れと。確かにね。これ何グラム入れたんですかね。チョコレートはね、多分250入ってるはずなんですね。250グラム。ガーナ1枚が、50グラムなんですよ。250グラムに対して、ホイップは果たしていくら入れるのかと。まあでも混ぜながらでなんかなるんじゃないですか、うまいこと。混ぜながらで。ならない？ああ、この柔らかさは固まりそうだなみたいな、ならないですか。ああ、いい感じ。じゃあ入れますよ。湯煎しますよ。よっ。いいねー。これ溶けるんですかこれ。てか、あれか。これこそ混ぜながらしなくちゃいけないパターンのやつか。じゃあ、ホイッパー。これホイッパー？意外とあるんですよ。こういうことをしながらやると。そしたら、チョコレートは溶けるはず。熱い。
まだこっちは火かけてませんからね、あのホイップクリームは。まだチョコレート溶かすと。溶けんのかこれ。おいお前溶けんのかっつって。あー溶けとるわ。あー溶けとるわ。溶けとるの。ほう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 、さすがチョコレート溶けてますな。どうせ溶かすのであれば常温に戻しておけばよかったですね。硬い方がいいかなと思ってね、冷蔵庫のあの生鮮食品の棚に入れてたんで、割とちょっと硬い。あーいいですね、いいですね、溶け出しますね。やはり色とりどりというか、ミルクチョコレートを入れた、焦がしミルクを入れた、でビターを入れたってことによる、この何ですか、このマーブル感、マーブル感がまあまだ汚い。そのうち綺麗になるんだろうなと思うんですけど、まだ汚い。このマーブル感が果たしてどういうものになるかってところですね。これは非常に楽しみです。はい、不安なんてどこ吹く風、不安なんてどこ吹く風ですね。楽しみですね。一旦じゃあ、ちゃんと溶けるまで、放置でいいのかな。一旦ね、やはりちょっと換気扇回しますね。ちょっと音があれになるかもしれませんね。あちちち、これでいいでしょう。沸騰し、溶けてきました、溶けてきました。火を止めて、火を止める、火を止める。火を止める、火止めました、止めました。危ね、事故へ、事故へ一直線でしたか今。危ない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 。湯煎の温度を高すぎると、えらいこっちゃ、なんとえらいこっちゃ。あーいいで、いいで、溶けとるで、溶けとるで、いいいいいい、いやー溶けとる、溶けておりますね。よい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 。あー綺麗になってきた、綺麗になってきました。あいいねー、あいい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 、これこれ見たかったの、これよ、遠心分離器、これなんよ見たかったの。あー溶けました、溶けました。あーこうなると、はいはい、あ、綺麗綺麗、綺麗ですね。あ、溶けましたね。おお。これ遠心分離がいいですね。あ、溶けましたね。あ、綺麗ですね、これ。あ、綺麗ですね。結局3色入ってるんですね、これ。焦がしミルクのちょっと白っぽいのと、ミルクチョコレートの、真ん中ぐらいのやつと、あとビターチョコレートの、まあ、一番濃いのが入ってるわけなんですけれども。あ、綺麗ですな。これいいですね。これはいいですね。これは順調じゃないですか、今んとこ。とっても順調ですね。溶けました。でも溶けすぎも良くないのかな。いや、そんなことなかろう、そんなことないでしょう。溶けすぎが良くないなんてことは。分離実験違うよ。え、だって分離してないですよ。分離という状況がどういうものかなんですけど、ほら、これ分離してないでしょ、これ。これぞ、ザ・チョコ。あぶね、こぼれる。ほれ。見える？見えますか？分離しとらんよ。いい感じになってるんですよ。こうし、こ
こう。で、君を沸騰させると。でもここまで来たら沸騰させる意味ないのでは？これ入れちゃダメか？これは。このまま。なんか、それっぽくなるまで。ダメなのか？無理か？あ、焦げてないですね。奇跡的に。いや、計算通りでしょ、これは。焦げてないですよ、全然。全然焦げてませんけどね。じゃあもう揚げていいってことですか、これ。そりゃそうか、揚げないとな。一生溶け続けると。ほら。いやいやいや、全然いいでしょう。まだなんなら硬いですもん。だってこのまま放置したらあれでしょ、なんか、あれになるでしょ、普通に溶かして固めただけのチョコレートになるわけでしょ。そんなバカな話がありますかな。ほら。あのね、すっごいユニバーサルスタジオジャパンの匂いがします。うん。めっちゃいいですよ。こうすると。ボーラー湯煎から、お湯ね、入ってないですね。ボールはお湯からあげましょうね。そうですね。溶けたらお湯、ん？溶けたらお湯からあげて大丈夫です。はぁ。なるほどね。よし。沸騰直前までやりましょう、じゃあ。Here we go! さすがに弱火でしょ、こりゃ。強火で沸騰っつったらもうお前、湯沸かすんかいって話になりますからね。いやー、美味しそうやな、チョコレートな。ちょっとバットの準備でもしましょうか。バットバット、まあこいつにぶち込んで、で、あ、やべ、クッキングシートがないな。キッチンペーパーじゃダメよな。アルミでいいかな。アルミホイルでいいか。アルミホイルを引きましょう。サランラップよりはいいでしょ。ん？サランラップよりはいいでしょ。クッキングペーパーはありません。生クリームあったので、勝負によって生クリームの量が変わります。ほう。なるほど。アルミでいいか、まあアルミでいいや。変わらんべ。そんなに。ちょっとでかかったな。これがチョコを置く台ですよと、こういうことですね。あー、いいじゃないですか。それっぽくなりました。ここにチョコを流し込むと、ここに流し込んで、混ぜると。全然沸騰せえへんな。ちょっと、いや、沸騰させちゃダメだね。いや、分離するから。その辺の感覚はある。その辺の感覚はあります。ちゃんと見定めて。いきましょうね。沸騰するしない、することによって何かが、そう、分離するっていうのはさすがに僕、料理はしますんでね。わかりますね。はい、沸騰してきたね。これを、弱火にセッティングし、それなりに混ぜると。じゃあなんかそれっぽくなると。ああ、いいんじゃないか？とってもいいんじゃないか？なんかあれですね、もうちょっと甘いのが僕は好きかもしれないんで、殿下の方と蜂蜜でも入れましょう。蜂蜜でも入れましょう。はい、蜂蜜を沸騰させることにより、何かが抽出されるでしょう。それからチョコレートに入れる。チョコレートに入れることにより、深みが増す。どっちかな。ちょっとこいつはもう秘密兵器なので後で置いておきましょう。後で置いとくことにして、でその前にですね、いろいろあるんですよやっぱね。トリオクランチ、シナモン行こう。シナモン行きましょう。僕はね、カナダにね、プチ留学してたことがあるんですけど、ホームステイしたことがあるんですけど、そこでね、シナモンの美味しさにちょっと目覚めてしまいましたので、シナモンを、投入しようと思います。今かな、今なのかな、シナモンって今なのか、最後か。
シナモンは最後入れて混ぜるものではない。うん、ほう、砂糖の、あのね、我が家砂糖ないんですよね。最後ですね。なるほどなるほど。じゃあシナモンは最後に入れるとして、秘密兵器、あ、やべ、あ、やべ、あ、やべ、やべ、あ、やべ、あ、いや、いや、大丈夫、危ね、大丈夫です。ご心配おかけしました。さあ、これ入れようと。どれぐらい入れたらいいんだろうかね。さすがに測る、いや、大丈夫やろ、見かけで。行くでー、よっ、よいしょ、あー、ちょっとずつ行こう、ちょっとずつ、ね、混ぜる混ぜる。あ、いい色ですね、いい色ですね。あ、全然硬いですね、全然硬いので、ちょっと入れましょう、これぐらい。はい、混ぜましょう。あ、めちゃめちゃ硬くなってきているんですけれども、硬っ、硬っ、硬っ、これ大丈夫か、これ硬っ、これ大丈夫、これなんかこういうチョコなの。もうちょっと入れよう、もうちょっと入れて、あ、いいね、もうちょっと入れてみて、で混ぜ、それっぽく混ぜ、うわ、すごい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 、すげえ。ただね、これはこれで美味しそうよ、なんかアイスクリームみたい。うん、めちゃくちゃ硬そうよ。もうちょっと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 溶かして、ちょっと溶かそうぜ。これは硬いって、さすがに。こりゃ硬いって。どう足掻いても硬いって、これ。まずいって、これ。これはもう、チョコじゃないよ、これ。団子よ、もう。おはぎみたいですもん。ちょっと溶かそうね、これは。もうちょっと、5沸騰。沸騰までいかなくていいから。よし、ちょうどいいな。残った脂肪分はどうしようかな。これもったいないな。後で飲むとかするのかな。か、ホイップにしてみようか。これ、今から。いや、ちょっと無理があるな。温度上げちゃったっていうのが無理があるんでしょうね。きっとね。今からホイップはきついかな。もうね、コメント欄見るのが怖いですね。現在。そうですね、今人生で一番怖い。コメント欄を見るっていうのが人生で一番、怖いですね。はい。まあ、なので、もうコーヒー飲みましょう。コーヒーを飲みましょう。やっぱな、ブレイクタイムっていうのは必要ですから、やっぱね。コーヒーを飲みましょう。待っている間、チョコレートが溶けるであろう間、コーヒーを、これも特に測りません。目分量。物書いちゃった。目分量ですが、コーヒーを入れましょう。よっ、どうなんだこれ、溶けんのこれ、これは溶けんのかな。溶けないんじゃないかな。溶けないか。ああ、溶けないね、こいつ。焦げてはないんですね。いや、まあ徐々に溶けてくるでしょう、さすがにな。沸騰しつつありますので、そろそろ、湯を止めるというか、火を止めるというか。こんな固まらんでもいいやろ、チョコ。はい、沸騰しすぎたでよ、つって。一個も溶けん。これはまずいね。これはまずいですね。なので、
スプーン、デザートスプーンで書き出しましょうか。あ、でも、あ、なるほど、汗かいてきましたね、チョコレートが。そういう、それそれ見たかったのは、これこれ。でもまあ、この状況で固まっているということは、おそらく、冷蔵庫に入れると、もっと固まると、いうことになるでしょう。うん、その見解は正しいでしょう、きっと。なので、まずは黄身を、こう、剥がしたいんです。よし。よっ。うわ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 っ。よいしょ。これ、スプーンの方が良かったんかな、ホイッパー。ホイッパー？これ、ホイッパーっていうの？スプーンの方が良かったな、かき混ぜるのであればな。めちゃくちゃめんどくさいことになってしまったな。辛みがすごい。すごいぞ、これ。よっ。よいしょ。俺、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 俺。あ、たたたたた。こうなると。ああ。もうこの、ついたやつはもうしょうがない。これ、置いときましょう。溶けるでしょ、後ほど。あ、いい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 ですね。いいですね。いいですね。とってもいいシーンなのに、こいつのせいで見えないという。すごい残念なことを僕は今してしまいましたね。あ、いいシーンになりました。わあ、なんか、ん？ん？どえらいパサパサやな。どえりゃパサパサじゃげ。まあええか。まあなんとかなら。とりあえずコーヒーを飲む。20秒。これどうしよっかしら。今入れると逆に、いやー、あの感じ、大さじ3ぐらい、3ぐらい入ったかな。もうほら、もうゴールが見えてきましたね。もう優勝です、これで。これはもう優勝ですね。ゴムベラ？そんないいもんないよ。木ベラならあるよ。木ベラ、あれ？木ベラないな。木ベラないですね。しゃもじじゃダメですかね。一番ゴムベラに近いかなと思うんですけど。しゃもじかき混ぜやすいんじゃないですか？どうせあの、炊飯器のあの、丸みに対しての丸みでしょ？これ。しゃもじじゃダメですかね。一番かき混ぜやすそうな気がするんですけど、しゃもじ。だからちょっとこいつ、君はまあもう、お役ごめんでいいでしょう。使わんよね、もう。これ。使わんね。使わんね。使わん。使わんと。とりあえずさっさとコーヒーを入れましょうね。ちょっと雑味のあるコーヒーになりそうな気がしますな。溶けてんのかなこれ。あー、なるほどな。なるほどね。ただ何ですかね、ね、31のディスプレイみたいなあのパサパサ感ですね、これ。だから、ある意味では美味しそうに見えてる。ただ、こいつに未来はあるのか。溶けない。一向に溶けない。これ固まる理由っていうのは何ですかね？固まってしまった理由。温度が高い。それとも、脂肪分が固まったってことか。ああ、なるほどね。なるほどね。焼肉の鉄板の跡みたいな状況に今これはなってしまっているということですね。なるほど、なるほど。もうちょっと、しょうがないから足してやろう。よっ、よいしょ。よっ。これで何かと溶けるでしょう。ミトン。これで溶けるでしょう。よっ。よっ。火からあげますよ。よっ。お、
気は出てる。ただやっぱりこうなる。やっぱしゃもじじゃねこれ。あ、今日も泡が細かいということになりましたね。お、いけるのでは？蜂蜜入れよっかな。おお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 お。まあ柔らかさはないですね。当然。やっぱ固まっていくものと自負してますから。チョコレートっていうのは生チョ、いくら生チョコといえど、そう、ん？でもあれ生チョコですよね、作ってんの。なんで固まるんや。おー、いいですね。あのね、まずそうには見えない。ただみんなが不安になるのはすごくわかる。しゃもじじゃねこれ。でもまあこれやったとてしゃもじにチョコの思い出が乗ってしまうからな。そうなると米食べてるときよそったときあれですよね。これで確かにチョコを混ぜたなっていう記憶とともに白飯を食うことになってしまう。それはちょっとあの避けましょう。あ、これで、バットにゴン、タンスにゴンみたいな、バットにゴンです。乗りませんと。ここに乗りません。バットにゴンですね。でチョコ、チョコじゃない、コーヒー、あ、コーヒーいい感じになりましたと。コーヒーはいい感じになりました。はい、まあ一旦急ぐぐらいでね、置いておくとしてね。さて、いや大順調だね。で今バットに移してですね、あとは鳴らすと。そうすると、チョコレートが、完成するでしょう。完成することになるでしょう。よいしょ、ドーンと。で、鳴らすと。あ、鳴らせねえ。鳴らせねえな。でもこれ、このまま固まると、よくわからないな、これ。肉団子みたいな。肉団子なんかなこれ。あ、でも、あ、いいですね。グラウンド整備するとなんか、それっぽく、それっぽくなってるんじゃないですか。あ、いいですね、いいですね。さあ、ここで、君の投入だと。いいよ。蜂蜜マスカレードですよ。隠し味のことをマスカレードという。おしゃれ。少しのマスカレード浴びせ。そして、シナモンは最後って聞いたので、トリオクランチよ。トリオクランチというものがあります。チョコブラックホワイトのサクサククランチはトッピングに最適って言ってますね。色味としてね、やっぱり白じゃないですか。やはり白、ここにやはりホワイト、色味は大事と。ああ、いいですね。なんかうん。なんていうの？雪の降った次の日みたいな感じの。細かい、この細かい作業。はいはいはい。とてもいいですね。はい、こういう感じですね。とりあえずコーヒー飲みますね。うん、うまい。さて、こうなりましたと。で、あとこれ冷やしたらいいんでしょ？これ。この状態でちょっと食べてみたいんですね、これ。この味が、最終的にどうなってるかってことです。ことでしょ？
違うか、ちょっと、いや、美味しいでしょ、だってまずいもの入れてないんですもん。ちょっと食べましょうか。次の食べるが楽しみですね。あ、なるほど、これは食べるが楽しみになってきました。あの、言葉にならない味とはこのことかと。余ったほっぺなんかできん、できんじゃねえかこれ。余ったホイップにこれは冷やしょう、冷やしょう、冷やしょうこれ冷やしょうよ。これ冷やしたらなんとかなるでしょきっと。冷やしてこうぜーにしましょう。ちょっとね、やっぱり下はやっぱ綺麗にして、下は綺麗にしてね。いやでもいいんじゃないかこれ、だってちょうど程よくは、なんでしょうかね、チョコレートが汗をかいている。さあ果たしてこれ生チョコと読んでいいのか、それはわからない。これを冷やすということになりました。これが現実ですね。はい、これが私たちの現実です。見たところ、見たところ美味しそうでしょ、とっても。ほらほら、冷やし、冷やしますよ、これは。冷凍の方がいいのか、冷蔵なんか、これは。冷蔵ですか、冷蔵がいいですか、冷凍がいいですか、冷、まあ、冷、冷蔵でいいか。いや、いやー、いやー、冷凍、冷蔵、いや、あんまね、何ですか、ダイエットと一緒でね、あんま急速にこうガッとやるっていうのはあんまり僕は好かんので、やはり冷蔵ですね。冷蔵へ入れますね。冷蔵へ入れますね。あ、やっとだ、あ、やっとだ、凍らせた、凍らせた、やっちゃった、もとい、もとい、え、ピーナッツバター、ドンキホーテのピーナッツバター、ピーナッツクリームと、もとい、シナモンシュガー、これ入れ乗せた。これ入れたかったの、一番。シナモンシュガーを入れたかったの、僕は。ピーナッツクリームは、食べるときにチョコレート塗ってみようと。あ、リッツもあるんです、今。ここにはないですけど、リッツもある、あっちに。リッツとピーナッツクリームを塗って食べる。それは多分、リッツとピーナッツクリーム。それだけで多分美味しいでしょう。それでいいんです。ピーナッツクリームとチョコレートを混ぜるみたいな、そんな、冒涜的なことはしません。しません。しかし、シナモンシュガー忘れてしまったな。シナモンシュガーを入れたいんですけれども。まだ入れる？何言ってんの？入れるよ。頭からシナモンシュガーをふっかけましょう。ん？シナモンシュガーを、よ、ラップをね、こうやって丁寧に開けろと。これはもう仕込みですから、もう。やはり。はい、オープンと。オープン。よっ。オープン。あ、これこれ。いい匂いしますね。めったに甘いもんなんて食べないんですけれどもね。あさあ、果たしてどんな味になるんでしょう。そんなかけませんけどね。
シュガー巻いてるのか、塩巻いてるのか。ちょっと自分で分からなくなってきましたね、なんか。いやー、やっぱね、甘いものを食べるときはもうとことん甘いものを食べましょうと。あ、でもいいんじゃないですか、これ。マイク。香りはね、いいですね。よし、来た。どうよ。これはもう、美味しさが約束されたも当然。当然でしょう。でだ。このホイップクリームはもったいない。非常にもったいない。どうにかして美味しいものにはならないだろうか。そういう、旅へ出かけましょう。少し残ったチョコレート、ここにあるのは少し残ったチョコレート。程よく温められたホイップ、コーヒー、蜂蜜、トリオクランチの片割れ、シナモン、シナモンシュガー、ピーナッツクリームありますと。これを使って何かできないだろうか。できないことはないはずなんですよ。このホイップクリーム、ホイップクリームの他の用途ってなんだ？何に使えるん？ホイップクリーム。あ、リッツに塗るソース作りできるんじゃないか？ってことはだよ。ってことは、ホイップクリーム主体の、ちょっとまあ、ピーナッツバター味なんて美味しいんじゃないか、結局。バターっていうか、まあ、ピーナッツクリーム。これを。うわ！トロトロやん。これを使うのは忍びないですね。ちょっと汚いんで、もう一個出しますが。ピーナッツクリーム用に、このピーナッツクリームをこう、ひとかき、ひとかき投入してみましょう。ちょっと火にかけましょうかね。ちょっと火にかけて、溶かすというか、合体させるというか、そういう世界線でいきましょう。さあ、そしてやはりコーヒー、うまい。ピーナッツクリームを入れたホイップバター、ホイップバターじゃない、ホイップソースに対しね、ウインナーコーヒーとかもできんじゃないかい、これもしかしたら。あ、いや、まあちょっとあれか、ホイップ泡立てんといかんもんな。ちょっとダメだね。私はこのピーナッツクリームホイップにすごい期待をしている。どうせなら大きいのにしたらよかった、後悔しているところです。なぜかというと、鍋にポンと置くともう沈むと、このまま行くとポチャってなってしまう。なんてめんどくさい。やっぱ大が小を兼ねるんですね。さあ、ここで必要になってくるのは蜂蜜。あ、でもあれ、あ、ん、あ、全然混ざらん。
も混ざりません。いっ、あれ、ん、あ、いや、嘘です、混ざりました。ピーナッツクリームは無事ホイップとどうかしました。ん、はい、どうかしました。これはあの食べ物を粗末にしてるわけじゃないですから、ですからね、先に断っておきますけど、食べ物の可能性を模索してる、そう捉えていただいて、あ、いやいやいや、いいんじゃないかい、でもこれ、あ、ね、蜂蜜入れましょう、やっぱり、やはり蜂蜜で、やっと、よしよしして混ぜると、こうすることによって、ホイップクリームとピーナッツクリームと蜂蜜が一緒になりました。はい、事実を言っただけですね、今。いや、いいんじゃないですか、これでも。はい、火を切るよ。あ、いや、あのね、テーマパークの香りがする。うん、テーマパークの香りがします。うん、うまい、コーヒーが一番うまい。テフロン、テフロンって、テフロンとは鍋の何かですか。テフロン、何ですか、新しい化学記号みたいな。テフロン、鍋のコーティング、あ、なるほど、確かにね、カシャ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 、まあだいぶ何ですかね、このお鍋さんもね、かなり僕の食卓をにぎわしてくれているかなり古い、相棒なので、多分そもそももうテフロンはない気がしますね。さあ、わ、なんだかんだ1時間。そうですか、そうですか。なんだかんだ1時間、で、1時間で完成しましたね。あとはまあ、冷やしの、15時にメンバーシップで食べますんで、それが果たして無事かどうかっていう確認かな。うん、そうなりますかね。無事に支度が終わりましたと。はい、無事支度終わりましたんで、皆さんご安心なさっていただいて、そう、リッツがありますからね、これをに、いやー、でもマジで外国の香りがする。外国の香りがいたします。まあ、うん、うん、そうね、もうやることないので。3時に会いましょう、皆の衆、3時に会いましょう。なので一旦本人をあげますよ。よっ、はい、ということで、無事に終わりそうです。あとはあいつが固まるかどうかってことになりますので、よろしくお願いいたしますね。無事終わりましたので、あとはもう食べるだけと。皆様3時に、また一緒に食べましょう。そう、だから2時間ですか、今1時ですのでね、約2時間冷やします。それがどうなってるかと。
ちゃんとチョコとして形を成してるのか、はたまた別のものになってるのか、そこはもう、誰にもわからない、誰にもわからないですね。どこに罪はないです。どこにも罪はないはずですね。はい、ましてやガーナさん、スジャータさん、一個も罪はありませんね。誰が罪を、罪深い人間は誰かと、そういったところを、3時に、確認しましょう。はい、ということで、終わってまいります。また後ほどお会いしましょう。15時です。